こんにちは、キーちゃんです。第2ラウンドが終わり、とうとう脱落チームが出てしまいました。あまりにも悲しい結末に涙なしでは見られませんでした。はい、ということで今回は順位が大変動したシャープ4、シャープ5で放送された第2ラウンドの結果を確認して、優勝者を決める最新の総合順位まで解説や考察を交えながらお話ししたいと思います。それでは第2ラウンドのアイデンティティ対決での結果を確認していきましょう。まずはエースランキングからということで、はい、1位はウアナス。カヌーはエースとして3連続1位をキープしていますね。本当にすごいです。また今回2エースということで、ソホも大活躍していました。今回のエースバトルでの順位を見てみると、エース2人が偏りなく目立っていたチームが高得点を獲得しているようにも見えます。例えば順位の低いユナイトのエースバランスを見てみると、演出の構成的にウンさんのパートがやや多く、もう一人のエースウノと比較してしまうと目立っていたようにも見えます。そして TNX に関してはエースが全体的に目立たなかったという評価を受けていました。一方、高得点を獲得しているチームのエースは、両者ともにエースが分かりやすく表現されていました。続いてチームランキングも見てみましょう。こちらは第1ラウンドの VS ミッションと同様、クレビティが1位でした。光を使った演出で1位への思いを表現していたように見えます。今回の対決がアイデンティティバトルということで、自分たちらしさ、歴史、思いを見事に曲の中で表現していました。またエースランキング、チームランキングがどちらも3位だったエイトターンは、前回の得票数がどちらも4000点台だったのに対し、今回のアイデンティティ対決では約倍の8000点台と文句なしの高得点を獲得と。前々回の評価戦でもミョンホは3位だったので、エースとしては安定的な順位をキープしていますね。そしてリーダージュオンも出だしのイントロから存在感を放っていました。一方、エースランキング、チームランキングともに最下位となってしまった TNX。 エースランキングの結果を見てみると、1位と2位以外の順位が全く同じでしたので、今回のバトルではエースの存在感がチームランキングの勝敗の鍵を握っていたようにも見えます。技術的にはとてもレベルの高いチームでしたが、現場の観客には今一歩届きづらかったようですね。そして第2ラウンドの得票数と前回の VS バトルの得票数を足した結果、脱落バトルの候補に選ばれたのは TNX とザ・クルーワンということで、どちらも累積得票数が1万ちょっとの点数、1位のワノスやクレビティとは倍の差が開いています。そして脱落バトルではエース2人のクルーワンとエース1人の TNX が直接対決ということで、出演者同士の投票によって TNX の敗退が決まってしまいました。2対1のバトルはステージでとても不利なのではと言われていましたが、得票差はわずか2点とかなり健闘していましたよね。そしてギリギリまで涙を流さずに我慢し続けた運悲でしたが、最後の最後でこらえきれなかったようで、とても悲しい場面でしたね。 TNX は未だファンダムの規模が大きくはなく、ツアーも実現していません。この番組を通して多くのファンに愛されるグループになってほしいですよね。はい、ということでここからは最終ラウンドに関わる現在の1位を確認していきたいと思います。第1ラウンドまでの最終順位、1位は前回はユナイトでした。そして2位はクレビティだったんですけれども、なんとクレビティが順位を1つ上げて総合1位に輝いています。一方、ユナイトは順位を落としまして、ワノスがエースランキングで高得点を叩き出した結果、2位にランクアップしています。そして前回最下位だったエイトターンが4位と、かなりジャンプアップしましたよね。
6位の TNX は脱落してしまいましたので、現在最下位のクルーワンと5位のテンペストの点差を見てみると3000点と、8ターンの例を考えればひっくり返せそうな点差ではありますね。ただここで注意しなければいけないのは、テンペストにはまだ隠れた強みがあるということで、これは後ほど説明をします。というわけで、今後は現在の得票数にさらに第3ラウンドだったり生放送での点数がどんどん加算されていきまして、累積得票数が最も高いチームが優勝というわけなんですけれども、改めてここでルールを確認していきたいと思います。はい、こちらの表を見ていただくと、事前バトルでは得票数が最大10万点付与されるということで、第2ラウンドまでもう終わってますので4万点の付与が完了してます。ということは残りは6万点となるわけですが、この6万点の中に動画の再生回数の点数も入ってくるということで、はい、これは10月21日から公開される第3ラウンドのノーリミットミッションのフルパフォーマンス映像の再生回数をかけて得点が付与ということなんですが、期間は10月の21日 PM 12時から11月の2日 PM 23時59分ということで、もちろん公式のフルバージョンのみでカウントされますので、もし推しグループのいる皆さんはお間違いのないように再生をしてくださいね。はい、また再生数がどのくらいの割合で点数として加算されるのかは公開されていないんですけれども、例えば全4ラウンドのバトルをもし2万点ずつで付与した場合、動画の再生回数の得票数は同じく2万点だと予想されます。もしくは今後ルールが大幅に変わった場合、1万点だったり4万点の付与もありえます。いずれにしても順位をひっくり返せるほどの得点が付与されるかと思われますので、かなり重要なバトルになりそうですね。では最終順位に関わるこのバトルに強そうなグループを考えてみます。はい、まずは左側の表を見てください。こちらは本編とは関係ないんですけれども、Mnet プラスにてファン投票で1位を獲得した場合、M 課の出演権利が付与されたり、広告を大きく掲載してもらえるというベネフィットのレースが行われていたんですけれども、なんとテンペストが毎回1位を独走し続けていたんですね。ここから見てわかることは、テンペストのファンダムの火力が強いということなんですけれども、やはり火力の強いファンダムであればあるほど再生回数にもかなり力を入れてくると予想されますので、侮れないですよね。はい、そして集計期間が異なるので、あくまで参考程度で見ていただきたいんですけれども、2、3枚目の画像は放送直後の YouTube の再生回数になってます。こちら見てみると、やっぱりファンダムの一番大きいクレビティ、続いてテンペストワノスも再生が多くされてるんですけれども、クルーワンとエイトターンは再生回数があまり伸びてませんので、こちらとても不利になるのではと予想されますよね。ということは、現在最下位争いをしているのはテンペストとクルーワンになりますので、投票に強いテンペストとは大きく差をつけられてしまいそうですよね。とはいえ、その前に第3ラウンドで脱落チームが出るとのことなので、どっちにしろ現在最下位のクルーワン、そしてテンペストやエイトターンも油断はできません。次回は2ユニットに分かれてのポジション争いとなりそうなので、一番目立てるのは果たして誰なのか、この結果次第でまたまた順位が入れ替わりそうですよね。はい、ということで今日はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。